剣と魔法の世界アースクレア。この世界にステータスが設けられた時、新たな歴史が始まった。 이곳은 몬스터가 나타나기 시작하면서 과거의 문명이 멸망해버린 지구. 모든 사람들은 각자 직업을 부여받게 됐는데요. 어떤 직업은 각자 특별한 능력을 가지고 있었지만 최하위를 차지하고 있는 직업은 달랐습니다. 最も数が多く力なき者、村人。村人はそのほとんどがレベル1から10であり、モンスターには到底かなわない。 그리고 주인공 카가미는 바로 그런 마을 사람으로 살아가고 있었죠. 今朝の稼ぎ悪くはないな。大丈夫。あんたが倒したのか。おじさん、もしかして勇者様？おじさんって言われるほど年食っちゃいないんだけど。村人。レベル999! 어떻게 된 일인지 몬스터를 사냥할 수 없는 마을 사람인데도 레벨 999를 달성한 카가미. 그런 카가미는 오늘도 새 임무를 받기 위해 길드로 향하는데요. クエスト達成の報酬合計で5ゴールドです。5ゴールドだと。何体モンスターを倒したんだ。まさか一人で。 사실 카가미는 특별한 상자를 교환하기 위해 몬스터를 잡으며 돈을 벌고 있었죠. ブルーデビル30体で報酬は1ゴールド。午後はこれだな。諸君、なぜ王都はクエストを発行し続けなければならない？それはモンスターがいるからだ。そして魔力を放ちモンスターを生み出す魔族がいるからだ。その頂点に君臨する魔王、諸悪の根源である魔王を倒さない限り世界に平和は訪れない。この勇者レックスは募集する。魔王を倒すため僕らと共に戦ってくれる腕に自信のある者を。 그러나 마왕 토벌에는 관심 없는 카가미는 그저 임무를 수행하기 위해 동굴로 향하는데요. 早速お出ましか。ブルーデビルの角か。なぜか高く売れるんだよな。さっきの勇者関わりたくねえ。逃げるが勝ちっと。 사실 용사 파티가 굳이 이 동굴에 온 이유는 따로 있었습니다. ここには王家にしか伝えられていない隠された部屋が存在する。この文様をたどることで行き着く場所にだ。で、そこには何があるの？レベル90以上の勇者のみが装備できる伝説の聖剣。 용사는 이곳에서 최강의 무기라는 성검을 찾아 마왕을 토벌하러 갈 생각이었는데요. でもなんで王家の連中は出し惜しみしていたのよ。 知っての通り、勇者という役割は希少だが一人しか存在しないわけじゃない。だからいずれ王家に勇者として現れる者のために残していたのだろう。身内でないと安心できないというやつだ。どうしてレックスさんがその情報を知っているんですか？クルルはこの国の王女だ。国王も可愛い娘を死なせたくなかったんだろう。パーティーを組むと告げたら快く教えてくれたよ。勇者と賢者、そして伝説の聖剣。これで魔王討伐は確実なものとなる。私たち本当にすごいパーティーに入ったのかも。果たしてやろうじゃないか。誰も達成したことのない悲願を。 한편 몬스터를 잡던 카가미는 뭔가 이상함을 느끼기 시작합니다. このエリアやたらと出るな。普通なら1時間にせいぜい10体なんだが。急がないと。おい、危ないぞ。止まれ。 그런데 몬스터 사이를 아무렇지 않게 지나가는 소녀. あの子。 같은 시간 용사 파티 역시 몬스터가 너무 많다는 것을 눈치채는데요. すみません。私足手まといになっていて。気にするな。クルルもよく頑張ってくれているさ。それにほら、見てくれ。伝説の聖剣が眠る場所。つまりあれがゴールってことね。 그런데 그곳에 있는 것은 다름 아닌 수상한 소녀였습니다. お前は誰だ？あの子から異常なほどの魔力が感じられます。魔力？つまり魔族か。貴様、聖剣をどこにやった？僕は何もしてない。持ち出してもいない。確かに隠し持ってはいないようだけど。魔族は倒すべき相手。子供だからといって容赦はしない。
바로 그때 공격을 막아서는 카가미. お前は誰だ？通りすがりの村人だけど。村人？どうやって僕たちの攻撃を、何をした？どんなアイテムで防いだ？いや、掴んで握りつぶしただけで。嘘を言うな。なるほど、本物のようですね。ではなぜその子をかばうのです？ご覧なさい、魔族の証たるその角を。いや、あれだ、この角はそのアクセサリーで。 그리고 카가미는 소녀를 여동생이라고 부르며 거짓말을 시작하는데요. そうそう、俺たちクエストを受注していてさ、ブルーデビルの角が何個か手に入ったから。ほら。だから魔力が強く感じられたんですね。しかしお前の妹とやらはこの部屋で何をしていた？そこにあるはずの伝説の聖剣はどこに行った？あ、ごめん、俺が持って帰った。はあ？結構昔この洞窟に来た時、偶然ここへ来て見つけてさ、市場で商人に売っちまったよ。 갑자기 왕가의 보물을 훔친 도둑이 된 카가미. 知らなかった。ごめん、ほんと謝る。あの聖剣には古の賢者の魔力が込められている。勇者の役割を得た者にしか持てないはずだ。でも普通に持てたぞ。デタラメを言うな。村人のお前にそんな真似が。な、あの聖剣は王家の所有物です。あなたは我が王家の財宝を荒らした泥棒というわけですね。弁償すればいいですかね。あれは魔王を倒すために作られた剣。お金に換算はできません。私たちのパーティーに加わり、共に魔王を倒していただけませんか。 하지만 카가미는 다른 주인공들과는 달랐습니다. お断りします。なぜだ。それだけの実力があるというのに。俺、魔王がいても別に困ることないし。苦しむ人々を助けたいとは思わないのですか。誰も成し遂げたことのない偉業を果たそうとは思わないのですか。苦しむ人がいればそりゃ助けるけど、魔王討伐が偉業だなんて考えてない。あんたらのやろうとしていることが間違ってるわけじゃない。さっきあんたが言った苦しむ人々ってさ、自分勝手だと思わない？お前はまだこの世界の仕組みを知らない。 그렇게 용사 파티 가입 권유를 거절하고 소녀와 함께 동굴을 나온 카가미는 소녀에게 자초지종을 물어보는데요. そもそも伝説の聖剣に何の用があったの？お父さんが重い病気にかかってて、もし勇者が聖剣を手に入れたら殺されちゃうと思って。何なのお前の親父？魔王なんだ。は？お前あのおっさんの。そうか、病気なんだ。1年前からずっと苦しんでて。で、お父さんのこと知ってるの？まあいろいろあってな。だから断ったんだね。お父さんを倒そうって誘いを。いや、倒されても仕方ない。魔族の角から放たれる魔力がモンスターを生み出し人間を襲う。たとえ魔族が何もしなくても人間は憎むよ。 하지만 소녀에게는 그런 인간과 마족의 관계를 바꾸고 싶다는 꿈이 있었습니다. でも僕は共存の道を歩みたい。魔族と人間は仲良くできるって証明したいんだ。無駄だ。モンスターを生み出す以外は魔族も人間と変わらない。それを知ってる奴はたくさんいる。あなたはどうして魔族を殺さないようにしようと思ったの？アホらしいから。 그러자 부탁할 것이 있던 소녀는 대충 얼버무린 듯한 카가미를 따라가 보죠. どこまでついてくるんだ。 알고 보니 마왕의 병을 고칠 정령의 가호약이 필요했던 소녀. 때문에 카가미에게 약을 구매해 줄 수 있냐고 부탁해 보는데요. もし死んじゃったら魔族のみんなが狙われる。仮に助かったとしても人間は魔王を狙い続ける。お前そもそも人間が憎くないの？憎んでいても何も始まらないよ。だってお互い様だもん。今は無理でもいつかその方法が見つかるかも。だから僕は諦めない。魔族と人間の共存を。 결국 소녀의 마음이 진심임을 알게 된 카가미는 소녀를 도와주기로 합니다. 魔力を違う物質に変える特殊な布。 그렇게 카가미와 마족 소녀 아리스의 동행이 시작되죠. 이윽고 머물 곳을 찾기 위해 발만이라는 도시에 도착한 두 사람.
精霊の加護薬は何にでも効く万能薬だ。でもいいの鏡さん。魔王のおっさんにでも返してもらおうか。きっと払ってくれるよ。 그런데 얼마 뒤 도착한 숙소에서 아리스는 충격을 받게 되는데요. かわいい。 알고 보니 카가미가 혹시 모를 상황에 대비해 아리스를 지켜줄 사람을 부른 것이었죠. 昔は私も魔族は倒さなきゃって思ってたわ。でもある時森で死にかけたことがあってね、助けてもらったの。それよりずっと野宿だったんでしょ。お風呂行かない？タカ子ちゃんは女だぞ。でもだって胸とか。タカ子ちゃんの胸の脂肪なんて全部燃焼して筋肉に変わっちまったよ。言葉を選ぶってこと知らないの。 그렇게 새로운 동료 타카코와 함께 목욕탕에 가는 아리스. タカ子さんは強いんだね。とても鏡ちゃんにはかなわないわ。鏡ちゃんは普通じゃないから。レベルを上げるには基本的に自分より上のレベルのモンスターを倒して経験値を手に入れなきゃならないんだし。でも999って僕が知る限りレベル500を超えるモンスターなんて存在しないのに。別の誰かがレベル999にたどり着いてお父さんの命を狙わないかって心配してる？それなら大丈夫。鏡ちゃん以外には無理だから。 그런데 그때 어쩐 일인지 마을을 습격하기 시작한 마왕군. これは宣戦布告である。魔王様はいよいよ人間を滅ぼすべく行動を開始された。どうして魔王軍が。これじゃ魔族と人間の共存なんて。今こら。ラッティバッファを投げつけただと。勇者か。あんなことができるのは鏡ちゃんだけね。行きましょう。 한편 용사 파티는 마모를 몰아내기 위해 사람들을 모으고 있었습니다. 皆さん協力して魔王軍を撃退するのです。無茶しやがる。また僕たちの邪魔を。一斉攻撃はいい考えだ。だがここは街中だぞ。全員が一撃で仕留められるならともかく、手負いのモンスターが大量に落ちてきたらどうするつもりだ。誰の頭の上に落ちてくるんだ。それは魔王軍の力は強大。抵抗しても無駄だ。誰の声かわかるか？多分メノ、代々お父さんに仕えている一族で。 이에 지휘관 메노우가 마왕 편이라는 확신이 든 카가미는 직접 이야기해보기로 하는데요. 誰だお前は。通りすがりの村人だけど。ふざけるな。無傷だと。安心しろ。魔王を倒す気はない。俺は魔王とその娘アリスと友達だ。アリス様のことを知っている？アリスは今俺が保護している。アリス様がこの町に？貴様は魔族の味方とでも言うのか？味方でも敵でもない。ならば何の用で来た？聞きたいことがある。この襲撃作戦は魔王の命令なのか？それを聞いてどうする？アリスがな、魔王は病気で倒れてるって言ってるんだ。バカな。魔王様は健在だ。本当か？本当に直接命令されたのか？ 그제서야 얼마 전 뭔가 이상했던 상황을 떠올리는 메노우. バルマンを襲撃せよ。魔王様の直命である。直接命令を下したのは魔王様ではない。急ぎ魔王城へ。まあ待てよ。何をしている？私は一刻も早く魔王様のご様子を確かめねばならないというのに。今行くのは危険かもしれないんだぞ。魔王が操られていた場合、騙されていたあんたは操ってる者にとって邪魔だろう。襲撃部隊はここで全滅したことにして、後でこっそり魔王城へ向かった方がいい。この高さなら助かる。 결국 메노우의 군대는 카가미의 의도대로 전멸당하게 되죠. 大丈夫そうだな。貴様は私を殺さないのか？あんたは魔王とアリスが大事なんだろ？そんなやつ殺せねえよ。人間の貴様に魔族のことは関係なかろう。そもそもモンスターを生み出す魔力さえなければ人間と魔族は理解し合えるはずだ。
モンスターのせいで人間は魔族と敵対する。敵対された魔族も人間と戦おうとする。互いに恨み憎み合う。そんなの悲しいだろ。明日の昼アリスを連れて迎えに来るから一緒に魔王城へ行こう。人間からも魔族からも敵対視されるというのに。アリスとの約束だしな。それに俺も確かめたいんだ。 이에 카가미의 진심을 확인한 매노우는 처음으로 인간을 믿어보기로 합니다. 그리고 다음날 카가미는 일행들과 함께 매노우를 찾아가는데요. 바로 그때 やっぱりね。なんか変だと思ったんです。魔族と一緒だなんて。 카가미가 매노우와 같이 있는 모습을 본 용사 파티는 완전히 오해하고 마는데요. 昨日の襲撃の被害者は大勢いるのよ。目の前にいる首謀者を見過ごせるわけないじゃない。まあ確かにその通りだ。とりあえず謝っとけよ。あの襲撃の何十倍もの屈辱を我々魔族は受けてきたんだぞ。そんなことはどうでもいい。魔族は悪、協力する者も全て悪だ。 하지만 맹목적으로 마족을 혐오하는 용사를 본 카가미는 그 모습을 지적합니다. なんでだ。誰が決めた。どうしてそうなっちまう。よく考えたのか。そこの俺のなんちゃって妹、そいつ魔王の娘な。悪いやつに見えるのか。昨べも見逃してくれたのは悪いやつだって思えなかったからじゃないのか。魔族は魔力によってモンスターを生み出すから確かに害がある。でもモンスターのことを除けば人間と変わらない。だから俺は友人を殺させたりしない。それでも町を襲撃したその人は悪ですよね。あ、すみませんでした。だったらその人を捕まえる私たちは正しいのでは。 그러자 용사 파티에게 상황을 설명해보는 카가미. こいつに命令した魔王の様子がおかしいんだ。魔王の様子が何がどうおかしいのですか。人間との和睦を望んでいる魔王が町を襲わせるなんて考えられない。ふざけるな。そんなデタラメ何を根拠に。俺は魔王に会ったことがある。魔王に会った。モンスターが生まれるのは魔力のせいで魔王が支持しているわけじゃない。固定観念にとらわれるな。今まで魔王軍が町を攻めてきたことがあったか。それは確かに一度も。 마침내 용사 일행이 상황을 수긍하려던 그때 魔族は敵や。その男は洗脳されている可能性があるわ。まともに相手しちゃダメ。 끝내 용사 파티가 자신들을 놓아줄 생각이 없어 보이자 카가미 일행은 그냥 도망쳐버리죠. 그날 밤 카가미 일행은 마왕성에 가기 전 살마리아라는 마을을 한번 거쳐가기로 하는데요. バルマンの町を攻撃したってことはサルマリアも攻めたのか。無論だ。バルマンの町同様宣言するのが目的だったが、近いうちに本格的な侵攻が始まるはずだ。そうなれば最初に狙われるのはサルマリアか。 그렇게 상인으로 위장해 살마리아에 도착한 카가미 일행. 荷台には誰か乗っているのか。魔力のようなものが感じられるが。ブルーデビルの角です。容器に保存してますが何せ大量でして。妹か。ええ、前からサルマリアに行きたがってましてね。そうか。だったらちょうどいい。 놀랍게도 경고를 하러 온 마왕군을 전부 무찌른 살마리아는 축제가 한창이었습니다. 明日？魔王軍討伐の大部隊が出発するんだよ。 이 날벼락 같은 소식에 당황한 카가미 일행. まずいな。連戦連勝で勢いづいたんだ。実際魔王城周辺のモンスターが本気で攻めてきたら討伐隊は全滅。そうなると人間と魔族の共存の道は断たれる。まあ心配するな。俺に考えがある。討伐隊より先にまず俺たちが魔王城に潜入する。魔王軍を止めて魔族の連中を全員連れて逃げる。これで全て解決だ。第三勢力として。第三勢力？魔王軍、人間軍と来て魔族と人間の共存を目指す同盟軍だ。争いを望まない魔族や人間を集めてとことん抗ってやるよ。その同盟軍僕も参加するよ。そうなったら私も入れてもらおうかしら。アリス様のおそばを離れません。 그렇게 누구보다 큰 목표를 이루기 위해 동료들과 함께 움직이려던 카가미. 하지만 그날 밤 예상치 못한 사건이 터지고 맙니다. モンスターだよ。みんなを避難させなきゃ。弱いモンスターを倒して士気を上げる。前哨戦だ。やっちまえ。
まずいな。あのモンスター見たことあるよ。 갑작스레 200이 넘는 고레벨 몬스터가 한꺼번에 등장하자 축제는 아수라장이 되는데요. 集団で攻めてきたってのか。ディバインシールド。鏡さん。 마을에 도착하자마자 나타난 마물 때문에 상황 파악이 안 되는 용사 파티. レベル213のモンスターが襲撃してきた。 하지만 문제는 그뿐만이 아니었습니다. おーいあんたたち何やってるんだ。早く逃げろ。モンスターの大群がこの町に向かってるんだ。ざっと1万。1万。西には魔王城があります。高レベルのモンスターしかいませんよ。その情報は確かなんだろうな。間違いない。この町の冒険者だけじゃとても歯が立たないわね。一旦退却しよう。体勢を立て直し、人を集めてサルマリアを奪い返しに来ればいい。では町に残っている人たちを避難させましょう。鏡さん、あなたの力も貸してください。ちょっと宿屋にいる仲間を呼んでくる。その間アリスを預かっててくれ。何を言ってるんだ。魔族は敵だぞ。僕たちに預けて殺されると思わないのか。本当にその気ならわざわざそんなことは言わないよ。頼む、守ってやってくれよ。頼む。 그렇게 카가미는 용사 파티에게 아리스를 맡기고 떠나는데요. 과연 카가미 일행과 용사 파티는 몰려오는 마물들을 처리해 마을을 구해낼 수 있을까요? 지금까지 애니 레벨 999의 마을사람 4화까지의 내용이었습니다.